おはようございます。吉村農園の吉村です。ということで今日も始まりました吉村農園の農業日記ということで、今日はですね、だいぶ前に1週間、2週間前かな、2週間前に多分動画をこの親骨をね作っていくというか、ハウスを建てていく作業をしたかなと思うんですけど、ここ最近天気が悪かったんで、この作ったはいい、骨を作ったはいいんですけど、このビニールをねかけられなかったんですけど、今日ね天気が、なんとか雨も降ってないので、ちょっとかけていこうかなと、ビニールをかけていこうかなと思いますので、ぜひぜひ、ね、その様子を撮っていきますのでご覧いただければと思います。で今日もですね、非常に今日もというか今日は非常に寒いです。益子町、昨日はね僕タンクトップだったんですけど、今日は久しぶりにもう長袖を着ました。寒いんで、はい、だいぶねここ今月、今年はね本当に寒い時期なのかなと、雨も多くてですね、ちょっと梅雨の時期も長いなって感じなんですけど、とりあえずですねハウスかけやっていきますので、ぜひぜひご覧ください。では早速行ってみよう。はい、ではですね、今からハウス建てていくというか、ハウスのビニールをかけていくんですけど、その前に、どんな道具を使ってるかってちょっとご紹介を。はい、まずこちらね、はい、こちらとこちらと、はい、このマイカー線で、ごめんなさい、ですね、こっちのね左からこう順番にこう映してってるんですけど、名前がね正式名がわからないんでテロップ出しておきます。はい、以上便利グッズということにしましょう。これ便利グッズです。はい、これをこのね2つ、特にこの今映してるこの2つ、右左に映ってると思うんですけど、この2つの道具を使ってビニールをねしっかりとかけていきます。はい、このマイカー線も使います。カメラあるから気をつけて。ね、持ち方おかしい。持ち方。手を押して。大丈夫？どこ置いてみよう、まず。ここでいい。はい、ストップストップ、それ。天井とかなんかね。汚れきって大丈夫だ。見て。ミニペットで。ではですね、とりあえず今からビニールを引っ張っていく感じなんですけど、このビニールをね引っ張るために一応ね先ほどの道具映した動画があったんですけど、その道具を、使ってビニールを今設置したところです。ここからはね船を使ってですね引っ張っていきますので、ね、ちょっと見ていただければと思います。
無理だろ。あと上貼ったら今度は鍋たら方が。こっち、あ、そうそう、こっちに引っ張ってくれる。後ろ、後ろへ。そうそうそう。これで、はい。ところどころ止めて、本場止めて待ってて、はいはい、ちょっと待って、ね、ですね、こんな感じでですね、ビニールをバーッと貼ってきました。でこちらですね、見ていただいても分かるんですけど、普通のね、農業用のハウスのビニールとちょっと違うんですね。ちょっと厚手のビニールになってまして、どちらかってこの中で何かの作物を作るとかじゃなくて、農業資材を置くようにビニールハウス作ってたんで、一応こんな形の、ビニールをかけました。で一応ですね、これね、普通のビニールと違うんで、厚手のビニールになりますんで、だいたいね、期間としては5年ぐらいは大丈夫ってことなんで、5年ぐらいはそのまま貼りっぱなしって形になります。で一応ね、ビニール貼ってからなんですけど、こんな感じで、これ分かるかな、このビニペットっていうのをね、周りにつけていって、ハウスが風で飛ばないように、一応ザクッとなんですけど、止めてきました。一応ね、これで作業は終わりじゃなくて、ここから下のこのビニールを切ったりとか、綺麗にね、どんどん作業は続くんですけど、とりあえずね、ビニールの貼るっていうのは一応終わりましたので、こんな感じで貼っています。またね、一応これ仕上がりましたら、またこんな感じで仕上がりましたっていうのも動画撮りますので、ぜひぜひご覧ください。ではね、一旦休憩します。綺麗だわな。あと下さ、ビニペットのやつを、ではですね、こんな形でハウス出来上がりました。半日でね、なんとかこう形になりました。でとりあえずですね、これで、まあ、ザクッと完成になります。あとはドアとかをつけて終わりになるんですけど、まあ、ここの中には先ほど最初の方にもお話ししたんですけど、普通に何かを作るとかではなくて、農業資材を入れていく、資材置き場になります。はい、こんな形でね、ハウス建ててますので、ぜひぜひ、また明日の動画もご覧いただければと思います。明日は土曜日になりますので、スケジュールのちょっとお話をしようかなと、来週のスケジュールのお話をしていきますので、ご覧ください。ではまた明日の動画でお会いしましょう。ではまた明日。